はいはい。今日は、この大量のガスに、お荷物たくさん詰め込んで運ぶよ。僕の夢もいっぱい詰め込んで走るよ。なんだか楽しくなってきたね。おやおや、この街はいろんな線路があるみたいだよ。周りの景色見ながら走るの楽しいね。今度は何が出てくるかな。木の間を走るみたいね。と思ったらなんかあるぞ。おやおや、これは駅だね。お荷物出していこうかな。駅出たらすぐトンネルがあるよ。トンネル怖いから嫌いだよ。暗いしなんか出てきそうだよ。ガクブルガクブル。何も起こらずトンネル抜けたね。でまた駅かーい。トンネル通っただけでまた駅かーい。気合い入ってるね僕。この調子でどんどん行くよ。次はどんな線路が出てくるのかな。坂道だねきついやつね。もうガスに引っ張られる。よし、なんとか登りきったぞ。おやおや、何やら立派な橋だね。楽しいね。確かに、これは楽しい。なんだこの橋はワクワクする。終わった。次はどんなところかな。ほらワクワクすっぞ。さっき通ったトンネル見えるね。今度は赤い鉄橋見えてきたよ。いい感じに赤いよ。赤い機関車は誰かいたかな。後ろー。すげー。下り坂は慎重に行こう。事故は起こさないぞ。これはさっき通った石の橋だね。下から見ても綺麗だな。なんかかっこいいぞ僕。さてそろそろ隣の町に着くぞ。隣の町には、お化けが珍しいんだけど、怖いんだけど行きたくないんだけど、仕方ないから行ってみるか。待ってる。はいはい。今日は僕のお友達を何人か紹介するよ。誰が出てくるかな。僕はトーマスだよ。僕はパーティーしてるんだよ。僕はシロだよ。よろしくね。俺様は黄金だぞ。かっこいいなもう。さて、みんな揃ったし遊びに行こう。今日は何して遊ぼうかな。とりあえず向こうに行ってみよう。おやおや、トンネルがあるぞ。覗いてみよう。シロ、一緒に遊ぼうよ。無理。見せろ。みんな待って。シロ、逃がさないぞ。待て。お待て。あれ、シロがすごいスピードで走っていったよ。シロ。わー、お化けだー。みんなで一緒に遊ぼう。ごめんなさい。やばいよ。なんなの。みんな置いていかないで急げー。くへへ。なんだこれ。横壁にちょこっと上げてよゴールだね。落ちないように気をつけないと。おや、これは使えそうなぞ。ローシレールを外しちゃおう。そりゃあ。くへへ。わー。いた。おっと、いいところに餌が。野郎ども、かかれー。わー、助けてー。